おはようございます。今週も人間をやります。今マルタの空港にいるんですけど、今回の旅最後のバルセロナに向かいたいと思います。これからようやく搭乗です。はい、3週間ぶりのバルセロナ到着しました。飛行機の出発が40分ぐらい遅れたんで、30分遅れぐらいで着きましたね。行きに来た時とは多分ターミナルが違うんで初めての場所ですね。バルセロナ2回目なんで、もう移動手段とかは大丈夫やと思います。1回目来た時はバスで市内行ったんですけど、今回はこの地下鉄使って行ってみます。どこやねんここ。電車乗り場が全然わからへん。いや、ここで合ってんな。これ地下鉄なんで当然地下ですね。切符買います。もしかしたら回数券買った方がいいかもしれんな。これは4日間乗り放題か。33ユーロはね高いですね。そんなに乗るかもわからんのにどれ買えばいいんやろ。インフォメーションのとこで聞いてみたら回数券ないみたいなんで、これで行きます。全然人いないですね。 CA の人しかおらん。空港の駅のホームは市内の駅のホームよりかなり綺麗な感じですね。来ました。しかもなんか電車めっちゃ静か。続いてこの L5 に乗り換えです。今回の宿の最寄り駅はなんとサグラダ・ファミリア駅でしたね。出た瞬間目の前にサグラダ・ファミリア、雲一つない快晴のサグラダ・ファミリアの写真早速撮れて満足です。やっぱり地中海性気候って気温が上がれば上がるほど雲できにくくなるから、7月8月の方が絶対雲一つない快晴率高いわ。もう僕ね、これギリシャのアテネで確信しましたね。アテネ気温35度とかあるから、もうずっと快晴なんですよ。いや、バルセロナマジで気候最高。今回の宿ここですね。ホステルとかじゃなくてアパートみたいです。どうやって開けんのやろ。ちょっとさっき WhatsApp でメッセージ来てたけど、パスワード入れるやつここにあったわ。セキュリティドアの後ろってどこやねんと思ったら、これがセキュリティドアやったんですね。どうやって開けんねん。日光が暑い暑い暑い。はよ入れてくれ。開け方わかんないんで、宿の人が15分後に来てくれるみたいです。この影に入ってるだけで体感温度が全然違う。めっちゃ風が気持ちいい。はい、無事チェックインできました。チェックインというか、ただ部屋に入るだけだったんですけど、でオーナーは中国人のおっちゃんでしたね。でおっちゃんがまだ出ていかないんで、部屋の紹介は後にして、とりあえずスーパー行きます。僕がマルタで行ってたスーパーがこの近くにもあるみたいです。ありました。これドイツのスーパーらしいです。やっぱここのスーパークソ安いな。これ 2.29 やで。ただバルセロナはなんか知らんけどルッコラ入ってるサラダが売ってないんですよね。もちろん袋のルッコラは売ってるんですけど、量少な。これ 50g しか入ってないやん。ルッコラ 100g の方もありましたね。 1.25。 でももう残り4日間やし、バルサミコ酢また買うのだるいんで、もうこれでいいかな。1ユーロぐらいしか変わらんし。いや、このスーパーほんまに安いわ。この前行ってたランブラス通りのスーパーよりも余裕で安いもんな。水5リットルが 0.65 なんで、もしかしたらこれ1本買って水 500ml のペットボトルに移し替えた方がいいかもしれん。じゃあこれ1本買うか。僕イタリアで 1.5 リットルの水より 500ml の水の方が高いやんって思ってたんですけど、ただパック売りやっただけやからかもしれんな。はい、宿に戻ってきたんですけど、おっちゃんいなくなってました。で僕が今回泊まる部屋はこんな感じです。今回は個室ですね。でなんとこの部屋エアコンがなくて扇風機しかないんですけど、バルセロナの気候やったら全然いけますね。でここハンガー6本あって、しかもタオルまであるっていう、かなりありがたいですね。で部屋出てもうすぐにキッチンとかがあって、こんな感じですね。電子レンジもあるし、これ下冷蔵庫。これは何か分からんけど、お湯沸かしたりとかできるのかな。中国語ですね。
でここにある赤ワインとかコーヒーとか紅茶は無料で飲めるみたいです。このプリングルスとかも食っていいんかな。でここがバスルーム。1階は男用のトイレしかなくて、で隣がシャワーですね。そんなに綺麗ではない。でここはドライヤーもありますね。で2階部屋が1個と、ここもバスルームですね。2階のバスルームはこんな感じで、トイレとシャワーですね。1階もやけどシャンプーとかあったんでありがたいですね。はい、こんな感じですかね。でこの部屋なんと1泊6000円。サグラダ・ファミリアの近くの個室で6000円って安すぎないですか。ホテルとかやったら絶対ありえないんですけど、ただここ部屋の数めっちゃ少なくて、見た感じ3部屋しかなかったんで、多分3人しか泊まれないです。なんか僕がたまたまアゴダ見てたらこれ出てきたんで予約したんですけど、これはかなり当たりですね。ようやく本日1食目です。どこもスーパーのサラダはほんまに安くてよかったな。でバルセロナのやつはね、なんかやたら具材多いな。これ食べて晩ご飯食べに行くか。なんかこのドレッシング甘っ。今日はまだ食べてなかった。ちょっとアヒージョ食べに行こうかなと思います。あと僕まだ1回もワイン飲んでないんですけど、1回ぐらい飲もうかな。もうワインね、僕多分6年ぐらい飲んでなくて、久しぶりに行くか。味はね言うて僕好きなんですけどね、ワイン。さあ晩ご飯食べに行きますか。でバルセロナがね圧倒的に日の入り遅いですね。今日の日の入り9時27分。牛肉のアヒージョが食べれる店があるみたいなんで、そこ行ってみます。ここの店ですね。外観はかなりおしゃれです。中にも席はあるんですけど、気候が最高なんでテラス席にしました。久しぶりのワインなんでフルーティーな白ワインにしておきました。というわけでお疲れっす。うまいですね。これはかなり飲みやすいわ。まずはこのクロケット4つ頼みました。小さくていいですね。中にチーズ入ってますね。これめちゃくちゃうまい。でこれ中4つとも具材が違うんですよ。それもいいですね。これはエビコロッケって感じやな。来ました、牛肉のアヒージョ。ニンニクたっぷりでめっちゃうまそう。牛肉の赤身の肉ですね。ニンニクいっぱい刺して、で肉を刺すと、うますぎ神レベルにうまいですねこれ。いやこれ今回の旅で一番うまいかもしれん。やっぱりね肉やわ。肉だけが全てを凌駕する。この肉自体がねめちゃくちゃうまいんですけど、また塩加減が最高。これはねもうワイン飲んで正解やわ。うまかった。あとバルセロナのレストランは一人に優しいですね。もう量がねちょうどいいんですよ。うまかった。あとはチュロス食べに行こうかな。夜のサグラダ・ファミリアです。素晴らしい。風が気持ちよすぎる。そらもうみんなテラス席行くで。ここ行きます。チョコレートボックス。今の時間チュロス食べれる店がこの店しかない。チュロスよりこういうケーキの方が安いですね。はい、チュロス来ました。ここはチュロス4本でちょっと少なめなんですけど、その分安いですね。これね僕チュロス食べたの3回目なんですけど、味はどこも大差ないですね。どこもほぼ一緒です。いやチュロスは僕も食べへんかな。はっきり言ってめっちゃうまいっていうわけじゃなくて、もうまあまあうまいぐらいなんですよ。あんま期待せん方がいいと思う。おはようございます。今からコインランドリーに洗濯しに行きます。今日ももちろん快晴ですね。涼しい。洗濯一番小さいやつだと4ユーロでかなり安いんですけど、現金しか使えないですね。でももちろん両替はできます。乾燥も24分3ユーロやって、安ここ今までのとこで一番安いわ。オレンジジュースいっぱいあるけど一番高いやついったろ。今日はさっき買ったシーザーサラダです。今日はモンジュイックの丘っていう景色いいところがあるみたいなんで、そこ行ってみます。こっから歩いて1時間半ぐらいみたいです。全然歩いて行けるけどな。どうしよう、電車使おうかな。いやー正直ねほんまに目的なく歩いてるだけでもう満足なんですよね。
とりあえず電車乗るか。これ10回券じゃない？あるやんけ。降りる駅勘違いしてて6駅も過ぎちゃってました。はい、座れた。モンジュイックの丘の最寄り駅に到着しました。こっから歩いてさらに30分ぐらいですかね。結構遠いな。今たまたまこの店の前通りかかったんですけど、イカスミパエリア食べてる人がおって、ちょうど僕食べたいと思ってたんですよね。メニューはこのガラスに書いてますね。シーフードパエリア22ユーロ。イカスミはまた違うやつだと思うねんな。多分これやな。ブラックライススモールスクイット20ユーロ。食べてみるか。入ってみます。満席なんでちょっと待ってます。これは期待できますね。昨日めっちゃうまかったんで今日もクロケット頼んでみました。めちゃくちゃうまいです。やっぱ揚げ物は間違いないな。来ました、イカスミパエリア。めっちゃうまそうです。でこれがアイオリソースっていうニンニクのソースみたいです。あちこちあちこちあちこち激うまですね。やっぱイカスミが最強かもな。これがイカの身なんかな。そうや、これつけて食べな。これはやばいな。うますぎるな。これ何やろうと思って食べてたんですけど、これ多分ニンニクやんな。ニンニクにニンニクソース塗って食べるっていう、もう匂いやばいことなってますねこれ。いやー、いい寄り道ができましたね。めちゃくちゃうまかった。てかやっぱニンニクがうまいんかもな。丘に向かってるんですけど、すごい坂です。さらにこの坂を登っていく感じか。坂登ったら次は階段です。なんかここ騒がしいなと思ったら市民プールっぽいのがあります。もうほんまに普通のプール。うわ、すげえ景色。ロープウェイでも上に行けるみたいですね。入り口は多分ここかな。ちなみに入場料は無料ですね。もう見てもらったら分かる通り人がね全くいないです。セミみたいなんが鳴いてんな。セミなんかな。でも日本で聞くセミの鳴き声とは全く違うな。平日の服部緑地公園を思い起こさせる人の少なさですね。もうロープウェイ乗り場ら辺まで来たんですけどマジで人おらんな。なんかあそこに店あるわ。緑地公園も店ありますからね。アイスクリーム屋かなと思ったんですけど、アイス以外もなんか売ってるみたいですね。で店の隣にトイレあるんですけど、なんと無料です。こっからすでにもうめっちゃ景色良くてバルセロナの街が見えてます。うおー、やば、めっちゃ景色いいここ。いやー素晴らしい景色。もちろんこっからサグラダ・ファミリアも見えます。この景色がいいところの目の前にも売店あるんでアイス買おうかな。これ系多分シャーベットかな。これにしよう。いちごの方が人気なんかな。いやオレンジが一番人気やからオレンジの在庫を多くしてんねやろ。影がねマジで涼しいです。うまっ。高校生ぐらいの集団が50人ぐらいいたんですけど、どっか行ったんでガラガラになりましたね。グエル公園からの景色とはまた違いますね。グエル公園は地中海から割と離れてるんですけど、ここはもう目の前地中海なんで、地中海沿岸が見れるって感じですね。いやーここかなりいいですね。僕快晴で人が少ない公園好きなんで、さらに上があったんで歩いてみます。いやーいいですねここほんま。自然もあるし、しかも景色はめっちゃいいっていう。でアリめっちゃでかいんやけど、でなんか僕ね結構なんか蚊に刺されてんなとか思ってたんですけど、もしかしたらこいつか。急に人がいっぱいいるとこ出てきました。そして地中海。
明日はこの地中海沿いを南に行ってシッチェスっていう町に行ってみようと思ってます。まだ向こうあるわ。どんだけあんねん。ちょっと眠たいな。この椅子で昼寝しようかな。もう6時なんですけど、明るすぎて全くそんな感じがせえへん。日本やったら3時ぐらいの感覚。何この教習所みたいな道路、信号と標識はあるんですけど、あまりにも道路の横幅が狭すぎて、どう頑張っても車1台分の幅しかないですね。車線はちゃんとあるけど。おー、アーチェリーやってる。初めて見た。大砲がありますね。ここ城らしいんですよ。入場料5ユーロ。入らんけど。やっとここに戻ってこれた。丘から降りてきました。疲れた。どうしよっかな。一旦宿戻ろっかな。昼ご飯食べるの遅かったから全然お腹も空いてないし。ランブラス通り到着。さっきの丘こっからそんな遠くないのに全然人おらんかったな。この前行ってたこのスーパーで飲み物買おう。飲み物全部冷えてないから水です。一回宿出たらもう外出んの結構きついんで、やっぱり軽くなんか食べて帰ります。このピンチョスの店で軽く食べたいと思います。こういう時にいいですね、ピンチョス。お、この前食べれんかった生ハムあるわ。これも生ハム。なんかクロワッサンっぽいのに挟まれてますね。これも生ハムや。これいこう。生ハムとジャムっぽいやつにしました。飲み物は白ワイン。生ハムのピンチョスうまいです。生ハム自体がうますぎるからな。でまたクロケットいらへんかっていうので店員が回ってきたんでいただきました。クロケット間違いないわ。どこで食ってもうまいわ。いやこれはめっちゃうまいわ。パンにジャムってうまいに決まってるんですよね。これな、ジャムはうまそうやねんけどブルーチーズなんかな。僕ブルーチーズ苦手なんですよね。パンの上にパンみたいなやつが乗ってるやつにしました。このパンみたいなやつポテサラみたいな味しますね。ジャムのやつもう一回いきました。これめっちゃうまい。ていうかワインうめ。なんで今までビール飲んでたんやろ。うまかった。かなり満足しました。今回のバルセロナご飯が最高ですね。さあ電車に乗って宿に戻ります。だる、この駅改札入ったら反対側のホーム行かれへんやん。阪急南方駅と一緒やん。まあでも残り8回使えるから全然いいわ。宿戻ってきました。おはようございます。もうサラダも食べたんで今からシッチェスに向かいたいと思います。サンツ駅っていうところからシッチェスに向かう電車乗れるみたいなんで、まずそこ向かいます。サンツ駅到着しました。めっちゃ広いです。新大阪駅みたいな感じですかね。キャリーとか持ってる人多いんで新幹線的な感じですかね。しっかりと荷物検査もあります。切符売り場はこれですね。シッチェスまでは回数券使えないんで切符買わないといけないです。往復 9.8 ユーロ。この掲示板見るとパリ行きとかマドリード行きとかありますね。電車乗り場どこや。マジで駅でかすぎ。ここですね。この R って書いてるとこやわ。いけた。上から3つ目の13時4分発のやつなんですけど、まだ乗り場出てないですね。ここの駅はさすがにトイレある。助かる。もう今出発時刻なんですけどまだ乗り場すら出てない。あ、やっと今出た。12やって。いやギリギリすぎるやろ。多分乗り場出た瞬間みんな来たから、これみんなシッチェス方向行く人かな。出発時間過ぎてるけど大丈夫なんかな。電車遅れてるだけかな。電車の中トイレある。ここから34分でシッチェスに着きます。距離は40キロらしいんで大阪と京都ぐらいの距離ですね。
シッチェス到着しました。海の反対側の出口出てみました。とりあえず昼ご飯食べようかな。バルセロナを出てすぐにびっくりするぐらいの田舎道がずっと続いて、で海が見えてやっとここですね。ここまで来ると人も全然いないですね。で家がめっちゃおしゃれ。どこもベランダに椅子とテーブル置いていいですね。めちゃくちゃ住宅街ですね、この辺は。 Google マップで見るとこの辺にレストランがあったんでちょっと見てみます。ここですね。メニューとかは外に全くないな。 Google マップでもメニューあんま見れないんですけど、とりあえず入ってみるか。ご飯の写真はねめっちゃうまそうなんですよ。シーフードが結構多そうです。メニューはスペイン語しかないんで全く分かんないですね。とりあえずビール頼みました。で料理は Google 翻訳使って見てたんですけど、そんなには分かんなかったんで店員の人が写真とか見せてくれてそれで頼みました。まず1品目きました。イカの料理ですね。めっちゃうまそう。めちゃくちゃうまいです。イカめっちゃ柔らかい。でこのソースはタルタルソースみたいな感じですね。この緑のやつはなんかししとうみたいなやつ、とりあえずめちゃくちゃうまい。店員のおすすめです。これちょっとスペイン語やったから全くわからんかったけど多分そう。イカの次はタコですね。でビールおかわりしました。タコの下にあんのがこれ多分じゃがいもやと思います。もう酒飲むしかないやろっていう味してますね。最後の酒2杯もくれて、んで飴もくれましたね。いやーこんなね外国人に親切にしていただいてね本当にありがたいですね。グラシアスほんまにスペイン語でしか話しかけられへんから全然分からへんね。いやーかなりうまかったですね。値段も分からずに注文したんですけど、結構高かったです。やっぱりシーフードは高いですね。シッチェスは海の町なんで、やっぱシーフードが良さそうやなっていうことでなんか近かったから来てみたんですけどかなり良かったです。僕もあさって帰るんでもう値段はね正直あんま気にしてないです。でも基本的にはやっぱね値段見た方がいいですね。もうそうじゃないと1日の食費1万円とか1万5千円とかいっちゃうんで、1日ですよ。僕月の食費普段2万5千円とかやのにもうそれに2日とかで到達しちゃうんで、腹いっぱいになったところでようやくシッチェスのビーチに向かいたいと思います。もう今日もほんまに天気が最高すぎるわ。もうバルセロナとは全く雰囲気が違うというか、もう人の数がそもそも違いますよね。こっから歩いてビーチまでだいたい10分ぐらいですかね。人通りはバルセロナに比べるとやっぱりだいぶ少ないですね。またこういう坂から見える海がいいですね。日本語の店ありました。海鮮ですね。新鮮刺身とか書いてるわ。海沿い出てきました。めっちゃいいヤシの木。うわーすげえ。海にはめっちゃ人いますね。じゃあちょっと海どんな感じか見てみるか。海は別にそんな綺麗じゃないですね。マルタの港の海の方が余裕で綺麗。今これ端っこまで来たんですけど見てください。これビーチの人の数すごい人ですね。海は結構深そうで全然遠浅ではないですね。もう水着も着ずに裸の女の人もいます。もうちょい南の方に歩いたらシッチェスビーチっていうところにたどり着けるみたいです。ビーチが長すぎる。全然たどり着かへん。この辺多分全部シッチェスビーチやわ。さっきんとこもそう。眠てちょっと昼寝して。ビーチ沿いの道に土産屋とかも並んでます。影に入りたい。影に。ビーチ全然影ない。海の透明度はこんな感じです。バルセロナから電車で30分ぐらいの距離でこれって考えると、結構綺麗なんじゃないですか。この椅子でちょっと休憩するか。足浸かるだけでもだいぶ気持ちよかったですね。眠すぎてめっちゃ寝てました。もうそろそろバルセロナ戻ろうかな。
影歩きたいから街の中歩こう。飲み物買いたいけどマジで家しかない。もうちょい向こうやな。いやー夏やな。この気候で祭りとか花火とか行けたらな。スペインで初めて猫見た。やっぱ人懐っこくないな。うわー、さっきも聞こえたんですけど、プールで遊ぶ子供たちの声が聞こえるんですよ。どんだけでかい家やねん。これホテルやから、もしかしたらホテルかもな。あそこに虹の旗がかかってるんですけど、ここ LGBT の街でもあるらしいです。駅到着しました。バルセロナに戻ります。めっちゃ人多いです。座れるかな。余裕で座れたわ。窓に落書きがあって外が見えないっていうね。ここの駅の場合は出る時も切符通さないといけないっぽいです。3世駅戻ってきました。宿に戻るか。バルセロナはな、地下鉄のホームがマジで暑いわ。スーパーでサラダ買うか。冷たい水が飲みたい。スーパーはカゴに入ってるやつ全部自分でカゴから出してこうやって乗せないといけないんですよ。で隣の人のと区別するためにこうやって仕切りを置くっていう。今から軽くご飯食べに行きたいと思います。今ちょっとこの目の前にある2つの店で悩んでます。やっぱり移動してきました。ここ行こうかな。ここメニューに写真ありますね。これマジで助かるな。パスタもある。バルセロナでまだパスタ食べてないねんな。でもボロネーゼ別に好きちゃうしあんまやな。でもこれ値段めっちゃ安いな。ここでもイカスミパスタありますね。エビのアヒージョ行こうかな。ハム食べたいけどどう考えても量多すぎんねんなこれ。白ワインとエビのアヒージョです。アヒージョ量少ね。この倍ぐらい来ると思ってた。クロケットも来ました。まあパンもあるんで量は問題ないです。やっぱクロケットはもうどこで食べても間違いないわ。まあでも最初の店が一番うまかったかな。4つあって全部味違うかったし。このアヒージョはね、僕的には正直微妙ですね。味がない、というかニンニクとオリーブオイル以上って感じ。牛肉のアヒージョの時はね、塩加減がめちゃくちゃ良かったんですよ。いやもしかしたらアヒージョってこういうもんなん。パン最初からオリーブオイルみたいなのかかってますね。量少ないとか思ってたけどもうだいぶ苦しいわ。まさかの財布持ってくんの忘れたんで取りに帰ります。いや僕はちゃんと払うけどこんなん食い逃げされんで。いやカバン持たずに行ったんでついつい忘れてしまいましたね。おはようございます。今から先月予約いっぱいで入れんかったお店にランチ食べに行きます。今日も天気良すぎ。先月より明らかに天気やっぱり7月やわ。今日はバス乗っていきます。電車の回数券使えるらしい。バス来ました。こっから10分ちょい乗ります。病院前に降りたんですけど、これなんと病院らしいです。日本の病院とは見た目が全く違う。はい来ました。こちらカタルーニャ料理の店です。1時に予約してあります。ランチのメニューは2種類しかないみたいで35ユーロか40ユーロのやつですね。僕は40ユーロのやついきます。店内もかなりおしゃれですね。奥の部屋はこんな感じ。椅子とかテーブルとかもめっちゃおしゃれですね。赤ワイン頼みました。一番高いやつにしてみました。どうせ違い分からんのに。椅子とかテーブルとか全部デザイン違いますね。これ最初に来たやつです。なんか分からんけどカリカリしてそうで酒に合いそう。ポテチかこれ、もしかして。食べてみた感じかなりポテトチップスっぽいです。かなりおしゃれな料理が出てきました。かなりうまそうです。中卵入ってるわ。切らん方が良かった。半熟の黄身がめっちゃ出てもうた。
めちゃくちゃうまいです。これはマッシュルームで、これがホタテですね。この2つ目に食べたやつのソース、なんかウニみたいな味しますね。ウニソースなんかな、色的にも。でこの奥のやつは肉みたいなやつにイクラが乗ってます。もうとりあえずどれもうまい。肉やと思ったけど、これ多分サーモンですね。続いてきました。これは魚ですね。この下にあるのがこれじゃがいもです。この魚何か分からんけどうまいです。続いてきたのがこれ肉ですかね。なんか豚の角煮に似てます。もうお腹いっぱいなんですけど、最後にケーキきました。これがチョコレートケーキで、これがチーズケーキで、これは分からん。うんめ、なんじゃこりゃ。チョコがめっちゃ濃厚。チーズケーキの食感がびっくりするぐらい滑らか。今まで食べてきたチーズケーキと食感が全く違う。締めにエスプレッソです。腹いっぱいや。もう何も食われへん。いやめちゃくちゃうまかったですね。いやこれ40ユーロか。もう今回行ったレストランの中で間違いなく一番コスパいいですね。内装も料理もかなりおしゃれやし、で味もうまいし、いや最後にね来れてよかったわ。マジで大満足です。さあ僕があとやることはもうこの気候を存分に味わうために歩くだけです。基本的には影を歩きます。で今気温が31度あるんですけど、影に入ってるとほんまにね全く31度もあるっていう感じがせえへん。快晴やし、カサミラの写真撮ろう。海沿いに向かって歩くか。続いてこちらカサバトルですね。カサミラより人明らかに多いからこっちの方が人気なんかもな。そういえばこの前無印良品中見れんかったからちょっと見に行こう。戻ります。無印良品到着。こういう飲み物とか日本語で売ってんねや。日本に帰ったらこのサーキュレーター買うかも。本も東京、日本、寿司、ラーメン、酒、石鹸とかシャンプーは日本語じゃないんですね。バルセロナ仕様のトートバッグがあります。これ売り物なんかな。広いですね。下の階も上の階もあるわ。僕今回持ってきたらよかったなと思ったのが折りたたみハンガーですね。無印に折りたたみハンガー売ってんねや。この折りたたみハンガー日本やと590円なんですけど、ここやと 6.95 ユーロ、いくらぐらい、1200、300円ぐらい。スーパーに売ってないポケットティッシュがここやったら買えます。 1.95 ユーロ、日本やと99円。てかウエットティッシュが欲しい。無印にあんのかな。日本人の店員2人いましたね。いやてかウエットティッシュなかったですね。ちょっと前から欲しいなと思ってたんですけど、いやというのはトイレが全然ないから手洗えないんですよ。で僕日焼け止め塗った後っていつも手洗うんですけど、スマホとか触った時についちゃうんで、スーパーとかもねどこにも売ってないねんな。今カタルーニャ広場来たんですけど、目の前でカモメが鳩食ってます。カモメくちばし血だらけやし、鳩多いなここほんまに。ここほんまに鳩だらけ。僕別に鳩が気持ち悪いとか全然ないんですけど、鳩かなり低空飛行なんで顔の近くを横切んのが怖い。キンキンに冷えた水が飲みたい。わこのデザインの T シャツいいな。バルセロナの T シャツどれも微妙やなと思ってたんですけど、いやこれ白があったらな。白ないねんな多分。ここは多分僕この前歩いてないな。これ初めて見たもんな。スーパー発見。水買おう。これもしかしてウエットティッシュか。 1.09 安いな。冷えた水がこれしかない。しかもなんかあんま冷えてない気がする。まあいいや。この前ここ来たな。この道雰囲気かなり好きです。この橋渡ってみよう。空青すぎ。海沿い来ました。疲れた。ちょっと休憩したいな。影に入ってんのが気持ちよすぎて未だに休憩してます。そろそろ散歩再開します。どうした？怪我してんのかな。なんか歩き方が変や。
2日前行った丘、あの丘ですね。ビーチの方行ってみます。トイレもあるみたいなんで。ゴミ箱はもう至る所にあんねんから、トイレも有料でもいいからいっぱい作ってほしいよな。海沿い来ました。海こんなに人おんねや。もうシッチェスとは比べ物にならんほど人多いです。何これ。トイレありました。無料ですね。海は思ったよりは綺麗やな。さすがにシッチェスの方が綺麗やけど、ビーチバレーコートも結構あります。バルセロナのビーチがこんな感じやとは思わんかったわ。このビーチ足洗うところも結構あるし、トイレもいっぱいあるんで、かなり設備は整ってますね。じゃあ街中にもトイレいっぱい作れよ。めちゃくちゃ天気いいけど、バルセロナは東海岸やからサンセットは見れないんですよね。 What's your name? アツシブログYouTube 教えたらなんか写真撮ってくれって言われて写真撮りましたさあもうあとはご飯食べるだけや。最後何食べよう。困ったな。正直もう食べたいもんがないです。まためっちゃトイレ行きたいのに、この辺にトイレないからもう電車乗って一旦宿戻るわ。間違えて違う電車乗ってもうた。一番近いトイレがこっから徒歩8分ありました。トイレどうやって使うねんこれ。わけわからへん。弱え。アウトオブサービスふざけんなって。もう店でトイレ行くしかないんでここ入るか。危ねえ、マジでギリギリやった。水飲みすぎたらあかんわ。白ワインとマッシュルーム頼みました。あとはナポリタンですね。思ったよりここ安かったです。マッシュルームのガーリック炒めですね。味めっちゃ薄い。普通のナポリタンです。ローソンのナポリタンの方がうまいですね。マジで日本のコンビニの方がうまいそう考えると日本のコンビニのレベルが高すぎんのかもしれへんな。今回のバルセロナかなりうまいもんばっかり食べれてたんですけど、最後の最後にめっちゃ微妙でしたね。いやキノコな、マジでうまみが必要やわ。キノコのガーリック炒め僕も作ったことあるんですけど、味の素入れないとねマジで味ないんですよ。ここ味の素的なやつないんかな。ナポリタンもなんか足りんかったな。なんなんやろな。やっぱ日本で食べれるもんはもう日本で食べた方がうまいんかもしれんやっぱ味が日本人に合わせられてるんで。はい、宿に戻ってきました。で僕は明日11時ぐらいの飛行機で日本に帰るんで終わります。いやーこの1ヶ月あっという間でしたね。めちゃくちゃ楽しかったです。でこの旅の目標、絶対にスリに合わないっていうことと体調を崩さないっていうことだったんですけど、無事達成できました。猫アレルギーが発症したとかはあったんですけど、それはほんまに一時的やったんで、もう風邪ひいたりとか熱出るとかは全くなくて、もうむしろめちゃくちゃ体調良かったです。肌荒れも全くなくて、肌の調子もめっちゃいいんで、やっぱこの気候僕なんかめっちゃ合ってるなって感じます。あとはサラダが気軽に手に入るっていうのもめっちゃでかいですね。いや僕日本に帰りたくないなって思うの初めてかも。そのぐらい良かった。何回も言うけどやっぱり気候ですよね。いやこれは最高やってマジで。なんか夏が嫌いっていう人ほど僕はね夏に行くのをおすすめしたい。日本の夏とは全く違うんで、僕もともと好きな季節って夏なんですけど、もうなんかここ数年も日本暑すぎてもう完全に春とか秋派になってたんですけど、ここ来たらやっぱ夏やなってなりました。で今回行ったのがバルセロナ、ベネチア、ローマ、アテネ、サントリーニ、マルタなんですけど、どこもかなり良かったですね。地中海はまだまだ行きたいとこあるんで、間違いなくねまた来ると思います。はい、そんなとこですかね。もうあとは無事日本に帰るだけです。そういう感じでこの動画がいいなと思ったらグッドボタンとチャンネル登録してもらえたら嬉しいです。今週も人間お疲れ様でした。ありがとうございました。